と。傷は大丈夫なのか？もう全然平気だよ。伊達さんも玉がかすっただけだから。だい、あら、お兄さん。ああ、入場するには10万円分の掛け札を先に買ってもらうけど、いいかしら？はい、じゃあ10万円分の掛け札1000点ね。いってらっしゃい。手の込んだものを作るやつがいたもんだ。おじさん、私も本当に、うん、元気わかった。うん、痛いよ。いらっしゃいませ。勝負、グニの班。お客さん、子連れかい？社会勉強さ。迷惑か？別に。ただここには子供料金なんてありませんぜ。入ります。さあ、はったはった。ちょ一斉のいい子だ。ちょ、入ります。さあ、はったはった。ハンだろ。これは、チョー。チョーハン、コマ、揃いました。チョー、ピンゾロのチョー。やるね。入ります。さあ、パッタパッタ。ハンだろ。これはハン。チョーハン、コマ、揃いました。勝負、16のハン。よし、やるね。入ります。さあ、パッタパッタ。ハンだろ。これはチョー。チョーハン、コマ、揃いました。勝負、16のチョー。やっぱりダメじゃない。入ります。さあ、パッタパッタ。チョーじゃねえ。これはハン。チョーハン、コマ、揃いました。勝負、サニのハン。よし、やるね。入ります。さあ、パッタパッタ。チョーじゃねえ。ハン。これはチョー。
長藩駒揃いました。勝負愚一の長やるねえ。ちょっと中座させていただきます。すぐ戻りますんで。楽勝だねおじさん。なんか私才能あるかも。そうだな。私のおかげで勝ったんだからね。何かおごってよ。ああ、いやお待たせしました。年のせいか小便が近いもんで。さあ続いてまいりましょう。入ります。勝負。次はね、ハン。入ります。さあバッタバッタ。ハンだろ。これはハン。長藩駒揃いました。勝負。二六の長。残念だったな。お座りいただきましょうか、お客さん。まっくだだだだ。気安く触るな。何しやがる。何やってんだ。邪魔すんじゃねえよ。邪魔したな。待ちやがれ。おじさん。おい、あれ。なんだおりゃ。ずいぶん変わったサイコロだな。イカ様じゃねえか。どうなってんだこれ。ふざけやがって。おい、出てこい。イカ様だ。つまみだぜ。Yeah!
勘弁してくれ。サマーやらかした壺振りのけじめ、どこでも相場が決まってるもんだ。いや、でもそれは。お客人、大変失礼いたしました。手前ここの仕切りをやらせていただいております。この壺振りは流れ物でして、どう知らぬこととはいえお詫びの言葉もございません。この落とし前はきっちりつけさせていただきますので。そんなこの後始末手前どもにお任せいただけませんでしょうか。もちろんただでとは申しません。俺たちも帰るとこだ。あとはあんたに任せるさ。ご理解いただきありがとうございます。今後ともごひいきに。そろそろ時間だ。いらっしゃいませ。ありがとう。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。キリュウ、そろそろ時間だ。ああ。10年前と今の錦山は別人だぜ。何仕掛けてくるかわからねえぞ。ああ、ハルカを頼む。分かってる。10年ぶりの親友と飲んでくるよ。少し遅くなるかもしれない。うん、気をつけてね、おじさん。それにしてもキリュウ、お前、10年前とあんまり変わってねえよな。いらっしゃいませ。ほう、ありがとうございました。ちょっとお前。
おい、そこのお前おい、ちょっと待て。あのさ、兄ちゃん、俺らに金貸してくんない？すみません、勘弁してください。おい、そんな冷たいこと言うなよ。レーナ、お前なんでここに？これから錦が来るんだぞ。だからよ、あなたたち殺し合いでもするんじゃないかと思って。レーナ、錦、久しぶりだな、兄弟。レーナ、酒を。うん。10年ぶりだ、お前とこうして飲むのも。ああ、面会にも行かなくて悪かった。俺もいろいろ忙しくてな。そうだろうな。俺はどうしても100億を手に入れたい。お前が連れているガキとペンダントを渡せ。その前に答えろ、なぜ水木を殺した？殺す気はなかったんだ。ユミの妹を殺すつもりなんかな。あ、親父。何やってんだお前ら。すみません、この女結局口を割りませんでした。誰が殺せと言った？え、あ、お、親父。待ってください。ユミの妹なんだぞ。誰が殺せと言った？誰が言ったじゃん。親父、あとはきっちり片付けておきますから。10年間俺はユミの行方を追い続けた。ユミの妹がセレナで働いていると知り、俺はずっと彼女をマークしてたんだよ。いつかそこにユミが現れるんじゃないかってな。ハルカのこともそれで知ったのか？巡り合わせだよな。あの娘はひまわりにいたんだ。俺たちが育ったあの孤児院にな。水木はその後アレスを持ち、そして姿を消した。ひまわりにいた娘も。そして登場会の100億が抜かれる。だがな。それは、そうだ、ユミの指輪だよ。こいつが現場で見つかったんだ。ユミはいる、近くに。必ずな。キリュウ、これは登場会の戦争だ。お前一人でどうなるもんでもない。悪いようにはしねえ。ペンダントを渡してくれ。あれはハルカにとって唯一残された母親とのつながりだ。お前らの戦争なんて関係ねえ。変わらねえな。だからユミもお前に惹かれたんだろう。みんなお前の味方をする、昔からな。お前、俺のことを憎んでいるのか？わからねえ。だが結局俺はお前を裏切った。風間の親父もな。もう後戻りはできねえ。まさか風間の親さんを撃ったのは？なあ、さすがにあん時手が震えた。やめてよ二人とも。なんでだ、おやっさんに世話になった恩はねえのか？まだくたばっちゃねえだろう。それに今はシンジも一緒だしな。
事を盗聴して。10年前のあの日から俺は誰も信じちゃいない。俺は俺のやり方で登場界のトップに立つ。どうしても水木の娘よこさねえならお前でも容赦はしない。好きにしろ。だが遥かを渡さねえ。お前の道具になんかさせやしねえ。今更だがお前とはもう一度一緒にやりたかった。だがもう今日限り兄弟じゃねえ。なんでこんなことになっちゃったの、ね、なんで。親父、手はず通りで。なあ、やってくれ。はい。